あざくぞあざくぞ。美味しそう。Japanese food street。わー。美味しそう。すごい溢れてるやん。わあ、美味しそう。何？キャベツ？お好み焼きです。やばいやつ。歩きながらの不安の操作、大丈夫だよ。めっちゃした。皆さんのご理解とご協力をよろしくお願いします。美味しい。ピースしてる。気をつけて。何の味？もちもち。トウモロコシある。唐揚げいかがでしょうか。あれ熱いな。でっかい。ちょっと待ってね。もうちょっと待ってよ。400円で。うまっ。これで2つで。はい、そうです。1000円ですね。はい、ちょうだい。レシートどうします？はい、お待ちください。あれ、どこで？オレンジ1個目です。あ、気をつけてくださいね。はーい。ありがとうございます。ありがとうございます。どうもはい、お待たせしました。ありがとうございます。美味しい。はい、もう帰れます。